どうも皆さん、こんにちは。私は、湧き水愛好家の、大吾です。今日は、世界名水探訪の、5回目です。ちょっと、この企画を立て続けにやりすぎたので、今回をもって、しばらく自重する所存です。それで、今は、山形県朝日町の役場にいます。正面玄関です。皆さんにも、私が訪れた水汲み場に行ってほしいという思いから、今回からランドマークを起点にして道案内をすることにしました。まあ、皆さんは高性能なナビゲーションシステムをお持ちでしょうから、余計なお世話だとは思いますが、一応、スーパーカブで行ってきたぞというアピールのためにも、少々お付き合いください。役場の正面駐車場から右折して道路に出て、次の丁字路を右折します。そして、最初の信号を左折です。ちなみに、私自身、この辺りの地理に不案内なので、必ずしも、最適なルートとは言えないことをご了承ください。で、次の信号を左折します。この道を、2km ほど、まっすぐ進んだところにある交差点を右折するのですが、案内板などがなくて分かりにくいので、見落とさないようにしましょう。この交差点です。で、ここから少し進むと、左手に目的の水汲み場が現れます。目的の水汲み場は、Google マップで見つけたんですが、集落の中にあるのは想定外でした。ラジオ体操の時間なので、寝ぼすけから苦情が来ないようになるべく静かに走行します。ここですね。水汲み場の名称は五本土よと言います。なぜこんな水汲み場ができたのかという歴史的な経緯などはご自身でお調べになってください。当方は教育番組ではなく自分の趣味思考を一方的に押し付けるクソ動画です。もう少し深掘りして興味深い情報を提供したいという気持ちもありますが、私自身がそこまで興味がないのでそれは勘弁してください。それにしても、引用は自己責任で、という一文に、引っかかりますね。水質だとか、衛生状態は、担保されてないってことでしょう？幸いにも、今まで、下痢などに見舞われてないから良いものの、ちょっと怖い気がします。さて、水汲み場近くにある、ちょっとした公園のようなところにやってきました。この辺りは、八つ沼という地区らしいですが、画面に映っている沼は、春日沼です。自宅から1時間かからないところにありますが、初めて来ました。近いところにも、まだまだ知らない場所があるもんですね。それでは、この敷地内にある東屋で、先ほど汲んできた水を、たしなんでみたいと思います。今回は、山形の郷土食らしいのですが、私自身は、一度も食べたことがない、水ママ、という料理で、味わってみます。作り方は簡単で、洗ったご飯に、冷水をかけて、塩気が強い食品をおかずにして食べるだけらしいです。想像しただけでまずい気がしますが、食べてみたら案外いけるパターンもありますので、あまり気が乗りませんが挑戦してみます。
用意したおかずは、青菜漬けという、山形の漬物です。市販されている商品は、あまり美味しくないですが、自家製は冬場しか用意できないので、妥協しました。さて、これで、準備が整いました。今は、何をしているのかというと、後片付けの途中で、実食シーンが撮影できていなかったことに気づいたので、撮影のための再準備を慌ててしているところです。運が良かったのは、訳があって完食していなかったため、まだ食べるものが残っていたことです。ではいただきます。ちなみに、間違える人が出てきそうなので、念のためにもう一度説明しますが、水ママは、ご飯を水で洗って食べるのではなく、洗ったご飯に冷水をかけて食べます。それにしても、これがまずいのなんのって。私の口には合いませんでした。断固拒否、完食困難。最高品質の水を使ってもまずいのですから、もう、どうやっても無理なんだと思います。山形の郷土料理から即刻削除してほしいくらいです。こんなものを食べている連中の仲間だと思われたくありません。それでは、今回はこれで失礼します。水ママは、絶対に真似をしないでくださいね。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。またよろしくお願いします。さようなら。